それでは、帝国より矢が入るんですが、皆さんお揃いですので、これよりスタンガース会、市長定例記者会見の方を開始させていただきます。お願いいたします。おはようございます。お集めいただきまして大変ありがとうございました。説明に入る前に、私自身の人間の生活について少し真実ですけれども、お話しさせていただきます。私の任につきましては、当時の2項目より、入院期間が大変長くなり、大変ご心配をかけ、またご迷惑をかけたところでございます。これまでの経緯といたしましては、1月の26日に入院をいたしました。27日の日の、東京による胆のまた胆石の摘出手術を行いました。11個の胆石がありましたけれども、結果的に摘出されたんですが、2個ほどですね、相談官に落ちてしまったというようなことがあった。2日ですから、2月の2日にもう一度、内視鏡による2個の胆石の摘出手術をされました。このことから、当初予定したですね、1週間少しというような予定が、20日ぐらいに及ぶというようなことになってしまいました。医師のしっかりとした治療によって、14日に退院をさせていただきました。この間、取り急ぎ案件等につきましては、医療副市長、そしてまた関係の部長とですね、逐次連絡を取りながら、業務をすることしたところでございます。今後は3月期間が待ってございますので、さらに体調を回復させながら、3月の2回、新しい年度の予算編成についてですね、いくらかの議論をしていきたいと思いますし、市民のための街づくりをですね、令和3年度、やっていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願い申し上げます。それでは最初に3月1日からに提案いたします、令和3年度予算案につきまして、その概要を申し上げます。昨年2月の末に新型コロナウイルス感染症対策本部を設置して、もうすでに1年が経過をいたしました。新型コロナウイルス感染症は、私たちの日々の暮らしに大きな影響を及ぼし、生活様式にとどまらず、意識や価値観に大きな変化をもたらしたところは、万年通りでございます。この間、市では感染症の感染拡大を防止し、厳しい状況に置かれた市民の日常生活、地域経済を守るため、その時々の情勢を捉えた市民生活、事業継続等への支援を実施してまいりました。引き続き、市民の皆さんの実情を踏まえ、適時適切な対応を図ってまいりたいと考えています。一方で、こうしたコロナ禍にあっても、持続可能な地域社会の実現を目指し、時代に街をつないでいくための歩みを着実に進めていくことが重要となってきております。新年度におきましては、コロナ収束を展望しつつ、安全・安心の確保と街の活性化に資する取り組みを同時に進めるなど、人口減少傾向の緩和と持続可能な街の形成に向けた取り組みを着実に推進してまいりたいと考えています。それでは新年度予算案の概要について説明をさせていただきます。お手元の資料でございますが、令和3年度当初予算案の概要の1ページと2ページをご覧ください。当初予算案のポイントについてでございます。一般会計の予算規模は934億7363万円でございます。新型コロナウイルスのワクチン接種、上智総合体育館、上越勤労身体障害者体育館の大規模改修工事などによりまして、前年度当初予算に比べまして、17億9420万円の増となってございます。歳入歳出の概要につきましては、後ほど申し上げます。はじめに、新年度予算の要点についてでございます。令和3年度当初予算は、国の第3次補正予算に公募した令和2年度補正予算と一体的に15ヶ月予算として編成した上で、市民生活を支える基礎的な行政サービスの確保と自立を最優先とし、コロナ禍による社会変容への的確な対応と地域の活性化に資する取り組みの推進に意を用いたところでございます。具体的には、新型コロナウイルス感染症対策に引き続き取り組むとともに、コロナ収束後の新たな日常を見据えた取り組みを進めるほか、人口減少傾向の緩和と持続可能な街の形成に向け、第6次総合計画の3つの重点戦略、第2期街人仕事創生総合戦略の取り組みを着実に推進してまいります。ここでは、市政運営の基調となります考え方、具体的な取り組みについて、はじめに新型コロナウイルス感染症を踏まえた取り組み、
次に地方創生の取り組み、そして第6次総合計画の重点戦略による取り組みをそれぞれの観点から政策・施策の方向性と合わせ、その概要を申し上げます。最初にコロナウイルス感染症に対する取り組みであります。3ページをご覧ください。まず、感染拡大防止、市民生活、地域経済の支援に資する取り組みでございます。国の方針に基づき、新型コロナウイルスのワクチン接種、詳細は資料ナンバー2を配らせておりますので、後ほどご覧お聞きいただきたいと思います。この実施と合わせ、市独自に介護建設等に新たに入所される方などを対象に、PCR 検査にかかる経費を引き続き助成してまいります。また、収入が減少し、住居を失う恐れがある方に、住居確保給付金を支給するほか、市役所北庁舎に相談窓口を引き続き開設し、市民の皆さんの不安解消に取り組んでまいります。加えて、国の特例制度による市税の徴収猶予制度が終了することに伴いまして、地方税法に基づき、市独自の徴収猶予の特例制度を設け、市民生活を支援してまいります。さらに、いわゆる第3波の感染拡大による影響に対する経済対策、詳細は資料ナンバー3に記載してございますが、売上が大幅に減少している中小企業者等に、売上規模と減収割合の程度に応じて最大100万円を給付するとともに、商工会議所及び商工会における会員の負担軽減、団体の運営維持を支援するため、会費の減免を行う場合などにかかる費用の一部を補助するほか、県のセーフティーネット資金により資金調達した中小企業者等に対し、信用保証料の全額と借入利子の一部を支援してまいります。このほか、中小企業者等へ店舗等改装促進事業補助金をはじめ、商工団体等が取り組むプレミアム付き商品券発行事業補助金を継続するとともに、令和2年度に開始を予定していた住宅リフォーム促進事業については、補助要件を緩和し、規模を拡充した上で、引き続き実施することといたしました。次に、コロナ収束後の新たな日常を見据えた地域活性化や環境整備に資する取り組みでは、中小企業等における感染防止対策の徹底と、事業活動の活性化に向けた取り組みを引き続き支援するとともに、中小企業者チャレンジ応援事業補助金について、補助対象者に小規模事業者を加え、経営環境の変化を捉えた新たな取り組みや販路開拓、新商品、新サービスの開発等を支援してまいります。また、農林水産業の分野では、インターネットショッピングモールを活用した販売拡大に資する経費について、補助対象を拡充して支援してまいります。続いて、人口減少社会における地方創生の主な取り組みについて、第2期総合戦略の4つの政策分野について、その内容を申し上げます。まず4ページをご覧ください。括弧1の仕事作りの分野であります。丸1の地域産業の活性化に向けた取り組みでは、地域中核企業が行う新商品、新技術の開発や生産性の向上などの取り組みを集中的に支援するとともに、産学連携により中小企業者等が取り組む人材育成、研究開発を支援してまいります。また、スマート農業の普及を図るべく、市内全域でスマート農業技術の展示や実証等による PR をはじめ、導入に向けた相談窓口体制の構築に取り組んでまいります。続いて、丸2の多様な働く場の創出に向けた取り組みでは、企業のサテライトオフィスの誘致に取り組むとともに、コワーキングスペース等の整備を支援いたしてまいります。また、移住就業支援金の支援対象を拡大するとともに、若者、子育て世代に対して、市独自の加算制度を創設するなど、定住しやすい環境を整えてまいります。次に、括弧2の結婚、出産、子育ての分野についてでございます。丸1の仕事と生活が重宝した社会の形成に向けた取り組みでは、ワークライフバランスを推進するため、セミナーの開催等を通じて、市民の多様な働き方の選択肢の拡大や、企業の職場環境の整備の促進を図るほか、男女共同参画社会の推進に取り組んでまいります。5ページをご覧ください。丸2、結婚、出産、子育ての希望を実現しやすい環境づくりに向けた取り組みでは、コロナ禍における子育てへの不安や孤立感の緩和に取り組むとともに、子育て世帯の経済的負担を軽減するため、市独自の制度として、所得等に応じた2歳児までの保育園、認定こども園等の公給料の軽減や、3歳以上時の給食費の免除、
妊産婦と子どもの医療費助成を継続いたしてまいります。また新たにファミリーサポートセンターの対象年齢の上限を12歳から18歳に拡大するほか、私立高等学校に在学する生徒の保護者に対する支援の対象世帯を年収約430万円以下から590万円以下に拡充いたします。次に、括弧3、町の活性化の分野であります。丸1、多様な地域特性の磨き上げと活用に向けた取り組みでは、集落づくり推進を動員し、集落と連携しながら、多様な課題解決に取り組むとともに、地域おこし協力隊を新たに配置し、地方の地域の活力向上を図ってまいります。また、旧今津つまみものへのバテンレースを基軸とした常設工房を設置し、地域文化の継承と発信を行うほか、旧師団長官舎では、民間事業者によるレストランとしてさらなる利活用を図り、にぎわいの創出につなげてまいります。6ページをご覧ください。丸2、地域活動の担い手確保、活性化に向けた取り組みでございます。新年皆さんが身近に地域課題を自ら解決していく環境を整えるため、町内会等へ地域づくりアドバイザーを派遣するほか、ボランティア活動を普及啓発し、市民主体のまちづくりの取り組みを広げてまいります。また、地域活動支援事業を継続するとともに、ふるさと未来づくり事業をはじめとした地域課題に対応した公民館講座を開催してまいります。丸3、地域と地域を結ぶつながりの強化に向けた取り組みでは、多少でございますけれども、上越丸ごと文化祭として、市内で開催される文化芸術イベントの一体的な情報発信、発表交流会を行い、文化芸術活動による町の活性化と域内交流を促進してまいります。また、路線バスの利用促進も図るため、バスロケーションシステムの対象路線を拡充するとともに、持続可能な公共交通ネットワークの構築に向け、重複路線の解消や運行形態の見直しを行うほか、路線バスを廃止する地域等での移動手段の確保に向け、住民の互助による輸送等の取り組みを支援してまいります。丸4の交流人口の拡大による自立したまちづくりに向けた取り組みについてでございますが、直江津地区の町の活性化と交流人口の拡大を目指し、関係機関や市民団体等ともに実行委員会を組織しながら、現代アートを題材とした、これも仮称ではございますけれども、直江津アートプロジェクト事業を実施いたします。また、国の地域活性化企業人交流プログラムを活用して、観光関連企業から職員の派遣を受け、上越観光コンベンション協会と連携し、当市の地域資源を生かした旅行商品等のプログラム開発などに取り組んでまいります。このほか、東京オリンピック・パラリンピックの開催に合わせ、当市においても、聖火リレーや聖火フェスティバル、上越体操チームの事前合宿の受け入れなどに取り組むとともに、全国高等学校総合体育大会、全国人権動画教育研究大会の当市での開催を通じ、交流人口の拡大を図ってまいります。次に、括弧4の UIJ ターンと町の拠点性、担い手づくりの分野についてでございます。丸1の若者等の定住、UIJ ターンの促進に向けた取り組みにつきましては、住宅取得や賃貸住宅の家賃への支援制度を拡充し、当市への移住を後押しするとともに、公共交通機関を利用して、市外の大学等へ通学する学生に対する定住促進奨学金貸付事業の活用を引き続き促してまいります。丸2、町を担う若者人材等の育成と交流に向けた取り組みは、若者が気軽に参加できる交流会の開催を通じて、町づくりへの参画を図り、町づくりを担う時代の人材発掘、育成を促進するほか、候補生を対象とした当市の魅力を伝える PR 映像コンテストの開催を通じて、ふるさと上越市に対する理解、愛着を醸成してまいります。続いて、第6次総合計画の3つの重点戦略に基づく主な取り組みを申し上げます。7ページをご覧ください。最初に暮らしの戦略であります。丸1、つながりを育むまちづくりの取り組みにおきましては、引き続き地域包括支援センターにおいて、高齢者や障害のある人、生活困窮者等の皆さんへのきめ細やかな相談対応を行うとともに、お一人お一人の事情や心身の状態に応じたサービス等の利用につながりを支援いたしてまいります。また、上越市、手話、言語およびコミュニケーション手段の利用の促進に関する条例の制定を契機として、記念フォーラムを開催するなど、条例の基本理念等の普及啓発を図ってまいります。丸2の
子どもたちの健やかな育ちを育むつながりの強化の取り組みにおきましては、学校運営協議会や地域青少年育成会議と連携し、社会全体で子どもを育む取り組みを進めるとともに、児童相談所などの関係機関と連携し、虐待の未然防止、早期発見、早期支援などに取り組んでまいります。また、新たに子ども発達支援センターの保育士や保育園等を訪問し、障害のある児童の特性に応じた支援方法について助言し、集団生活に適応していくための環境を整えてまいります。3、お年寄りの健やかな暮らしを支えるつながりの強化の取り組みでは、高齢者の出番を創出し、市民の介護や福祉への理解を深める地域福祉ボランティア事業のほか、老人クラブ活動をはじめ、市民講座、スポーツ大会の開催等の支援、シルバー人材センターへの支援などを通じて、高齢者同士の交流や活動を促してまいります。1ページをご覧ください。周りよう中山間地域の健やかな暮らしを支えるつながりの強化に取り組みでは、中山間地域と直接支払い制度、農産物等販売促進事業など、中山間地域の特色や独自性の発揮につながる各種取り組みを支援し、中山間地域における農業生産活動の継続や農地が持つ多面的機能の保全、農業所得の確保向上を図ってまいります。また、棚田地域振興法に基づき、中山間地域振興の取り組みを促進するほか、鳥獣被害対策として、鳥獣被害対策協議会が行う有害鳥獣の捕獲と電気柵の新設などの取り組みを支援するとともに、鳥獣が出没しにくい環境づくりを進めてまいります。続いて、産業の戦略についてでございます。1の選ばれる上質産品づくり、市民ぐるみの魅力発信の取り組みにおきましては、メイドイン上質に認証した認証品の販路拡大を支援するほか、当市の優れた農産物、農産加工品等の効果的な販売促進活動を実施してまいります。2、町の未来を切り開く新産業の創出の取り組みにおきましては、各種明市や商談会への出展や業務拡大、生産性向上に向けた設備投資を支援するほか、上越妙高駅周辺地区、商業地域に進出する企業を支援し、立地属性を生かした民間事業の展開を促してまいります。3、生きがいを持って働けるまちづくりの取り組みにおきましては、新入社員、中堅社員を対象にコミュニケーションスキルやリーダーシップなどを学ぶ研修会を開催し、若年者の早期離職の抑制と地域への定着率の向上を図ってまいります。また、障害のある人たちの一般就業に向け、障害者就業生活支援センターにジョブサポーターを配置するとともに、定着支援等のサポートを継続して実施してまいります。9ページをご覧ください。最後に交流の戦略についてでございます。1、人、物の情報が行き交う仕組みや体制の整備の取り組みでは、コロナ収束を見据え、市内事業者が行う外国人旅行者に対する受け入れ環境の整備にかかる経費を支援するほか、海外友好都市との友好交流を図るため、オーストラリアカウラ市からの職員、韓国ポアン市の私立公共楽団の受け入れ、オーストリアリレンフェイト市との姉妹都市提携40周年記念事業を実施してまいります。2の水族博物館を核とした地域活性化の取り組みでは、海がたいにおける鯨類の飼育環境に配慮した飼育展示施設の改修を行うとともに、展示開設の充実を図ります。合わせて海がたいと地元商店街、市民団体等の連携によるイベント開催や情報発信の取り組み、また街中の散策を楽しんでいただける仕掛けの充実を図るなど、街のにぎわいにつなげてまいります。3、強みを生かした多様なコンベンションの展開の取り組みについてでございます。コロナ収束後におけるコンベンションの誘致に向け、上越観光コンベンション協会や関係事業者等と連携しながら、アフターコンベンション情報の提供や受け入れ環境の整備、充実に努めるとともに、上越体操場、ジムリーナや健診校武道館などを拠点とするスポーツ合宿にかかる宿泊費を助成するなど、積極的な誘致、取り組みと交流機会を生かした地域の活性化を図ってまいります。10ページは重点的に予算配分を行ったその他の取り組みを記載しておりますので、後ほどご覧いただければと思います。続きまして、予算規模等の要点をご説明いたします。11ページをご覧ください。
一般会計の予算規模は934億7363万円であります。制度融資、預託金及び市仮開催に伴います元金、償還元金を除いた実質予算額は903億1252万円で、前年度当初予算比で 2.7%、23億4223万円の増となりました。値段をご覧ください。国の第3次補正予算に統合した令和2年度補正予算、令和3年度当初予算を合算いたしました。いわゆる実質的な予算規模であります。この規模が927億8093万円となり、前年度と比べまして35億5651万円、4.0% の増であります。12ページをご覧ください。財政調整基金につきましては、令和2年決算剰余金見込みの2分の1相当額を積み立てることとし、令和3年度末残高は財政計画値を35億円上回ります約95億円を確保する見込みでございます。値段以降は歳入予算であります。地税につきましては、前年度当初予算と比較して 3.3% 減288億1760万円を計上しました。13ページの中段をご覧ください。地方交付税は3億1100万円減205億1200万円であります。このうち普通交付税は国の地方財政計画を踏まえ、基準財政需要額における個別算定経費の増加および基準財政収入額における支出への減少を見込む一方、国の交付税財源の不足に伴い、現金交付の代わりに臨時財政対策債の発行可能額が増えることなどから 1.2% 減176億3300万円を計上いたしました。また、普通交付税の振り替えであります臨時財政対策債は 52.6% 増の56億9830万円を見込んでおりました。これらを合算した実質的な普通交付税は、前年度当初予算比で 8.1% 増の233億3130万円の見込みとなります。14ページをご覧ください。負債は21億1045万円の増の108億5761万円を計上いたしました。なお、負債残高のうち、通常分の令和3年度3年度末残高は763億71万円となり、令和2年度末の残高見込みに比べまして39億1625万円の減となります。また、財政計画との比較では、計画値と比べて45億216万円減少する見込みであります。15ページは歳出予算の主な増減、16ページから19ページは目的別、性質別予算の比較、20ページは特別会計等の状況、21ページ以降は予算の係数資料となっております。34ページからは政策分野別の主な事業などを記載しておりますので、後ほどご覧を聞いていただければと思います。当初予算の概要は以上であります。次に、補正予算についてご説明申し上げます。資料ナンバー1の2、3月補正予算の概要をご覧ください。まず、議案第11号は、主に国の第3次補正予算を活用した令和2年度一般会計補正予算であります。歳入歳出予算総額に40億8141万円を追加し、予算規模を1261億2985万円とするものでございます。この内容は先ほどご説明いたしました。国の調整図、地方創生、臨時交付金を活用した新型コロナウイルス感染症対策事業、ワクチン接種体制の整備のほか、土地改良や道路、河川、公園、小中学校等の各種整備事業の進捗を図るなどでございます。また、本当の大雪等で被災してました農作業施設、農業機械等の復旧にかかる経費を支援するほか、不足する除排設経費を増額するものでございます。なお、この補正予算案につきましては、議案第19号、下水道事業会計補正予算と合わせまして、早期に事業着手に効果を発揮する必要がありますことから、先行して審議をいただくことといたしてございます。次に資料ナンバー1の3をご覧ください。議案第12号で提案いたします。主に決算見込みに基づく整備を中心とした令和2年度一般会計補正予算であります。歳入歳出予算総額から23億1269万円を減額し、予算規模を
1238億1716万円とするものでございます。その他の主な内容といたしましては、昨年の豪雨などで被災した農地、農業用施設の災害復旧費を増額するとともに、不足が見込まれます障害福祉サービス等の給付費、産業団地の取得助成金、不足補助金などを増額するほか、公の施設の指定管理者に対する減収補填を追加するものであります。なお、指定管理者への補填につきましては、今回新たに安塚雪だるま高原水族博物館海語りを追加しております。詳細はお配りいたしました資料ナンバー4を後ほどご覧いただければと思います。以上、新型コロナウイルス感染症を踏まえた取り組みをはじめ、地方創生の取り組みと第6次総合計画の3つの重点戦略を中心に、新年度予算及び補正予算案の概要をご説明いたしました。個別の事業内容等につきましては、本記者会見以後、順次担当部局長から説明させていただきますので、どうぞよろしくお願いいたします。続きまして、その他の案件についてご説明いたします。資料ナンバー5の行政組織の見直しについては、お配りした資料を後ほどご覧いただければと思います。続きまして、資料ナンバー6の旧今井その宮および師団長官舎の共用開始についてご覧ください。先ほども地方創生の取り組みの一つとしてご説明しましたけれども、旧今井その宮については、市内のバテンレス事業所からご協力をいただき、地域おこし協力隊とともに、常設工房の運営とバテンレースの継承に取り組むとともに、市内で活動している職人や作家等による手仕事の実演や体験教室などを予定しております。なお、本当の大雪に伴い、耐震改修工事等が年度内に完了が見込めなくなりましたことから、2年度へ繰り越すこととし、4月下旬の供用開始を目指して準備を進めてまいりたいと考えています。また、旧師団長官舎につきましては、明治期の洋風建築の建物を公開するとともに、趣ある空間を生かして、民間事業者によるレストランとして活用し、地域のにぎわい創出を図ってまいります。供用開始は4月1日を予定しております。次に、資料ナンバー7、第4次上司、公の施設の適正配置計画の策定についてをご覧ください。ご案内のとおり、計画の策定にあたりましては、これまで施設利用者等の関係者、地域住民の皆さんに対して、取り組みの必要性や今後の施設の方向性等について、説明や協議を重ね、理解を得ながら進めてまいりました。本日、計画を公表いたしますが、取り組みを進めていくにあたっては、引き続き、地域の皆さんの等の声をしっかりと受け止めながら、理解と納得、協力を得ながら、着実に進めていきたいと考えています。なお、引き続き、協議とした温浴施設につきましては、今後の方向性が決定後、改めてコメントを実施することといたしました。この他、資料ナンバー1つ、上司第6期、障害福祉計画、第2期、障害児福祉計画等の策定について、資料ナンバー9では、上司第8期、介護保険事業計画、第9期、高齢者福祉計画の策定について、それぞれ詳細をお伝えいたしました。介護保険につきましては、後期高齢者人口の増加に伴い、要介護認定者が今後3年間 4.1%、610人増加する見込みでありますことから、また、介護報酬が平均 0.7% の増額改定となりますことなどの影響がございますので、介護給付費の増加が見込まれるところでございます。このことから、介護保険料基準額を現在よりも月額200円引き上げ、6683円とすることとし、定例会議、関連条例の改正を提案したところでもございます。私からの説明は以上であります。よろしくお願いいたします。